コーチ司会のバナナマンです。よろしくお願いします。そして今週の赤ちゃんでーす。あらららら、ライあだだだだだだだ。せーの、にゃんにゃんにゃぎ。にゃんにゃぎ。さあ、それでは日村さん、本日の企画発表お願いします。新センター強化トレーニング。さあ、新たなセンターとなりました井上凪。すごいね、驚きだね。さあ、新センタまだまだ指導してないでしょ、33枚目は。そう、少しずつ動いてはいるんです。動き続けてる。これもうね、時間がないから。夏のシングルはやることいっぱいありますから。短期集中型でもうセンターに作り上げていきますんで。そういうことなんだ今日は。そうなんです。もう免許の合宿みたいなもんなんだね。合宿免許と同じです。一気に取ろう。一挙にもう新曲で初のセンターを務める井上を深掘りしながらセンターに必要なスキルも一気に身につけてもらう新センター強化企画。まずはまだまだ知らないことも多い井上に関するクイズを出題。クリア数に応じて獲得できる賞金はなんと全問正解すると賞金が100万円です。いや、ありえないよこれ。最近割とないよこの価格。本来ゼロだからね、こんなの。本当だよ。メンバーのこと知るだけのことなんだから。そう最大100万円の賞金は不正解のたびに減っていき7問間違えると0円になりクイズは強制終了となります。もちろんこれ井上自分の問題が出るんで、はい、変な風に教えるとかちょっとダメです。なんかそれダメですよ。なんか分かんないから井上がどういう子か分かんない。そういうのズルする子かもしれない。今ここにあるカメラ以外にもちっちゃいいろんなカメラが今全部井上を今狙ってるからチェック入ってますから。不正は許しません。ちょっと不正も。全問正解で100万円を目指せ。最初の挑戦者はカキね。カキバナナサンドでは全然ダメでしたから。いや、いいのいいの、ここで正解すればいいんだから、ここ大事ですよ。もういきなりこれ半分になっちゃうから。今のところ皆さん100万円獲得チャンスですから。確かにここで外すとドン引きですねこれね。さあ、それじゃあいきたいと思いますね。よっしゃいきます、問題。井上凪はもともとどんな名前にする予定だった？4択です。よかったね。これもうフリー回答だったら当たんないもんね。4択です。1番、井上陽。2番、井上当たる。3番、井上花。4番、井上春。さっきは春か。春か以外だったらこんな名前になりそうだったとかあるんですか？綾香って言ってました。綾香。綾香か春かで悩んだと。でもなぎちゃんじゃないですか。なぎですからね。なぎっていう。これもなかなか珍しいですよね。そうですね。いいですよ。そのぐらいはいいですよ。さあ、100万円。間違えると50万円になっちゃいますね。なぎちゃん。ダメですよ。なんすか。今喋んなきゃダメ。ちょっと待ってください。なんか今なんすか。いや、なぎって呼んだだけですよ。ダメですよ。ちょっとダメです。はいストップ。もうこれ全然ダメですよ。さあ、それじゃあ答えの方をお願いします。2番の井上当たるですね。なんかなぎってすごいおしゃれでかっこいい名前だからこの中だとこれで当たるって読むんだって思ったので、そういう意味で。さあ、それでは行きましょう。これは合ってるんでしょうか。木村さんお願いします。残念。賞金がですね半分の50万円。早いですよ。さあ、これ正解は3番の
井上花花なんだね。井ね。上花になる予定だった。そうなんですよね。なんか花か凪か梅かで迷っ梅梅もあった梅もあったて、おじいちゃんがいや花だけはみたいな感じになってのわかんないですけど、おじいちゃんが止めたんだ。おじいちゃんがもっと最先端の名前の方がいいって言って凪になっおじいちゃんが万葉集にこの漢字を凪と読む読み方があるということから凪になったと。た。はい。へえ。おしゃれだね。めちゃくちゃいい名前だよね。なぎって言いたいしねこれいね。や本当になんかこのぐらいの年になってよかったなって思います。昔は嫌だったの？いや大体井上までは読んでもらえるんですけど、読めそっか凪とは読めないよな。凪ですって一回声出さなきゃいけないのがめんどくさくて。ああ、なるほどね。さあカキ残念。まだ50万ありますからね。まあいいんじゃない。カキがみんなに50万渡せと。一人ずつですか？いやいや一人ずつに50万渡したらこれいくらかけてんだよこれ。偉いよ。正解すれば50万円キープ。続いては梅沢が挑戦。井上梅っていうパターンもあったんですねだからね。そうだよね。梅が2人になってたから。そう。ねさあじゃあいきます。問題です。井上が最近やっちゃったこととは何でしょう？なんだろう。はい。1番裸足でサマーを裸でサマーと書いた。2番しりとりでみかんと言った。3番冷蔵庫の修理を頼んだら、壊れてなかった。4番サボテンをわしづかみにした。痛い痛い痛い。さあどれ？難しい。結構種類が違うよね。これ実はですね井上の答えもあるんですけども、違うメンバーのやってしまったことが入ってるんですよ。そういう問題がこれからも出てきますんで、あれこれ私かなっていうような方はもう絶対その方ももうなるほどなるほど。ヒントとか出さないでくださそういうことなんだね。い。だからリアリティがあるんですよ。放送作家が作ったわけじゃないのねこれね。そうなんです。リアルなのねこれは。そうなんです。待ってな。うわでも二択ですね。二択まで来てる。今どれとどれでしょう14ですね。 14。 1423がなんでそうないわ。まずしりとりはしなそうだし。井上はしりとりをしなそうなイメージがある。冷蔵庫の修理も頼まなそう。壊れたら壊れちゃったで終わりそう。変えなきゃに行きそうだなってなんとなく。うわーどっちだろう。ね、ここは減らしたくないですよね。このままいくと最短で終わってしまう可能性がある。頑張って。はい。じゃあ梅。 1番はい。裸足でサマーを裸でサマーと書いた。お願い。さあそれではこの答え合ってるんでしょうか。日村さんお願いします。正解。お見事。正解でございます。正解ということです。よく当てたね。相当難しいですよ問題。相当難しいです。すごいよ。いや、なんですかこれなんでこれは。中西アルノちゃんと私の2人でショールームやってて、夏といえばみたいな曲を聴かれた時になるほどクリップボードに書いて、足を付け足し忘れて。でもえらいことになったな、裸でサマーって。でもまあ見てる人は楽しいミスじゃない、そんなのは。いや本当そうよ。裸。よくこれ当てたよね。いやすごいよくたどり着いた。しかも意外とそういうとこあるなって思います。あとちょっと抜けてる可愛いとここっもある。ちょこちょいな。うんああ、よく見抜いた。さすがキャプテン。素晴らしい。はい。ちなみにこの2番しりとりでみかんと言った。これこれはね、向井です。やっぱっぽいね。向井っぽいよね。向井がしりとりもやりそうだしね。あと冷蔵庫の修理頼んだら壊れてなかったは弓木です。最悪だね。何なの？なんなら壊れてないって。いやなんか初めて冷蔵庫壊れてなんかどういう症状閉まりが悪かったんですよ。扉が？閉まっても開いてきちゃうので修理を頼んだら結構5、6人来て、そんな修理なんすげえ。結構ズカズカ来て、でなんかお前が呼んだんだろ。ありがとうございますって思ってたらワンステップボンってやってで帰ったんですよ。で後で聞いたら棚がちょっと前に出てただけでしたって。だからド
はおっしゃってたってこと。はいそれだけで5、6人をこう変えられ壊れてない。これもでも人気っぽいね。ね、サボテンをわしづかみにしたのこのこれは誰ミスはカキです。何してんの。初めてサボテンを買ってバイの方ね。そうですね。植物買ったことないんでもうまともに喋れなくなってる。サボテンを買ってビジュアルだけかなって思ってて、その痛くないんじゃないかって思う。柔らかい可愛いトゲかなって思ってちっちゃめだったんでこうやってグッていっていやいや、なんでわしづかみですよ。ちょんちょんってやるの。口は痛くなかったんでしょ。いけそうって思ってねそしたら痛えってなって。正気シャー出てこい。早く出てこい。出てこい。ここはでも同期ですし仲もいいでしょ。はい。ここはもしかしたらこういうこと話してた可能性があるからラッキー問題かもしれません。怖いありそう。問題。井上凪の小さい頃の趣味は。小さい。4択です。ああ4択。1番一人じゃんけん。2番一人しりとり。しりとり出てきますね。3番一人かくれんぼ。4番一人相撲。さあどれ。はい行ってみよう。一人相撲って何ですか。まあこの場合の一人相撲は一人で、いわゆるだから神様の前とかで一人でこう、そうですね。お祭りがありますよね。神様と相撲を取るみたいな。そっちの方じゃないですか。さあここ外れると25万が減るんだからね、ここで一気にね。頼んだ。ちょっと勘で行ってみます。勘でね。早いね。お答えください。1番の一人じゃんけん。一人じゃんけん。さあ日村さん、はい。この答え合ってるんでしょうか。お願いします。あ、笑った。残念。正解はですね、3番一人かくれんぼです。迷った。さあ井上、これはちっちゃい頃母親と手をつなぐのが嫌いで、なんか縛られてるのが嫌で、なんか私は自由でいたいと。だからいつもよく行く地元のスーパーがあって母親の目を盗んで一人でかくれんぼして見つけてもらえるかっていうのをひたすらやってて、向こうはかくれんぼやってるつもりじゃないからいなくなっちゃったってなる。はいいなくなったって言って探してるけど、私はかくれんぼしてるつもりなので見つけてもらえないなって思いながらずっとこうやって結構事件的になっちゃうよね。なんか本当に見つかんないと。いろんなところで隠れちゃうわけ。今も。さすがに今ははい井上ってちっちゃい頃は結構おてんば気味なんですか。変わった子だったとはよく言われます。変わった子。なんか随分ノーマルになった。今。はい。あんまりそこまで深く知らないけど、ちょっと変わってる空気はすごいある。なんで私の目見てるの？どう？なんか同期として見て。でも5期生変わってる子が多いので。5期生ちょっとね。ちょっとクレイジーな子が多いので。そうかそうか。なんかでもさ、我が強そうじゃない？決めたことには絶対もう。でも確かに芯はあります、ちゃんと。意志が強い。そうよ、いい意味で我が強そう。意志が強いね。そうそういうことだね。日村さんへのプレゼントとかでも変なさ、バナナの実さ、ありましたあれをくれるって相当我が強くないですか。あれはね、家で本当にしばらく困ったんだよね。本当に奥さんにもこれはどうするんだって言われてね。新センター井上クイズ。4人目の回答者は久保。井上凪が最近初めて経験したことは。1番ナンパ。2番一人海外。3番満員電車の時に1回電車から降りる行為。4番たくあんが大根の漬物だということ。さあどれ？これもですね、井上
の答え以外は他のメンバーのそう出来事となんだなっております。なるほど。ほら目で訴えてでかい目で訴えてますよ。まあ今もう動かしダメですよ。指とかダメですよ。はいはい。どっちだ？2択までは来たんですけど、どうしてみんな2択まで何と何？なぜ来るんだ1番のナンパと3番の満員電車の。おなるほど2択に絞ったんです。なるほど24はもうありえないんだごめんなさい、4番の文章を書くと思わない。あ知ってるかなと思って、さすがにナギは。いいですか？はい10万円になっちゃいます。どうしよう。間違えたら。いや、でも大丈夫だと思います。はい。さあそれじゃあ君もお願いします。 3番の満員電車の時に1回降りる。さあお願い。合ってるんでしょうか？日村さんお願いします。あ、笑ってんの。すごい。ザラ早い、100万円からもう10万円が早いですね。マジか。早い早い。これ正解はですね。正解ははい4番。たくあんが大根の漬物だということを最近知ったということでした。一番ないって言ってたやつですよ何これ？たくあん練り物だと思ってはあ？たくあん食べたことあるだろう？ありますありますあんなカリカリポリポリした練り物ないだろう。練り物って魚のすり身とかを蒸したやつだよ。なんか形かなかまぼこみたいな形ああ、半分になってるやつとかも。あの形全部かまぼこではないからねだってそもそもねえ、たくあんとか家の軒先に干したりしてんの見たことない？あないですよっしゃよっしゃないよな一回あーって言ったのなんだった何かを一回想像してみたんじゃない？あないですたくあんは大根だよ。たくあん漬物ってことは知ったんですけど、最近大根が漬けてあるなって知りましたたくあんって黄色いやつだよな。黄色とかピンクとかありますああ、ピンクのあれもそうだな。でも大根って白くないですか？まあそうだけど、まあ練り物大丈夫？練り物全般もわかる？小田原が有名ですよあああさすが。知ってんじゃん。急にそんなこと知ってんの小田原が有名だからまああるよな、そういうの。俺もこの前ね、ヤングコーンってあんじゃん。あ俺知らなかったね。衝撃よこれヤングコーンって俺そういう野菜だと思ってたわけ。そしたらあれトウモロコシの早めにちっちゃいうちにもぎって出ちゃうのがヤングコーンなんだよ。知らなかっ知らなかったえ？だってヤングコーンって言ってるいやでもさ、おいいやだってヤングコーンって言ってるじゃないですかって言うんだけど、でもさ、いやそういうのあんじゃん。そう似てるからその名前。あ、知ってた？はいだってマジかヤングコーンですよいやだってさ、ヤングコーンって全部食えんじゃん。確かにヤングタケノコいやそうだけどああいうものだと思ってなかったってことよじゃあ全てあれ知ってた？枝豆って大豆だって知ってた？知らない豆って言ってるじゃないですかそういう話ですよ今枝豆って大豆なの？悔しい悔しいね。ちなみに、1番のナンパ、誰これこれ牡蠣です。どこで？普通のナンパじゃなくておうその柴田ゆなちゃんと夜一緒にお散歩してた時におうすっごい後ろからずーっと自転車のベルでチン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 ってされてるんですよ。横断歩道渡ろっかって言って止まったんですよ。そしたら後ろからその兄ちゃん2人組が「お姉ちゃんたちどこへ行くの?」みたいな。なんかすごい嫌だな。なんかチリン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 なんか鳴らされて。初めて自転車のベルでナンパされたと思って柴田もいたんだ。なんか東京でその自転車に乗ったお兄ちゃん2人が声かけてくることってないかなかないね。まあないよね田舎の私の地元の千葉の方とかだと全然ありえる話なんですけど東京でっていうのが千葉の人もいや千葉でもねえわって思ってた。いやそうそれで一人海外。これは誰筒井です。筒井一人で海外行ったの？韓国なんですけおどお、一人で？ 2日ちょうど休みがあったの連続でおうだからなんか前日の日に
明日なんかどっか行きたいなと思って韓国行っちゃおうと思ってすごいフットワーク軽いな。続いてなんかおっとりしてる。見た目からはさ想像できない。意外とアグレッシブなんだよ。全然違うんだよね、ついてね。一人で韓国ってすごいな。チケット抑えて。ホテルとかも前日に全部やって。信じらんないよ。何やったの？ギャンブル？カジノ。カジノやる人だったら一人で全然行くよ。日村さんも一人でハワイ行って。一人一泊ハワイ、一泊で行く。向こうで何やってたのって言ったら何やってたんだっけ？向こうに着いて部屋で乃木坂のライブをアスカちゃんの卒業のライブをもらってね。配信でもらったからスタッフさんから。しかもこのちっちゃいスマホね。でアスカちゃんがさなんかドラム叩いたったら設楽さんが聞いてたから日村さん行けなかった。俺行けなかったからね。そうそう。知ってたけどもうそれ見てたらもうなんかビールも飲んで酔ってんのもあるけどもうなんか涙止まんなくなってきちゃって。で序盤じゃん。あれ冒頭のシーンだよ。だから全然ハワイ関係なかったねもうあれ。3番これ陽気。陽気。陽気なんかまだ背高いから。確かに。あれだけど陽気なんかずっとこうやって乗ってんだよ。いやジャイアント陽気じゃないの。続いては一人旅筒井。賞金キープなるか。井上凪がセンターになった時、お父さんから送られてきた文章は。じゃあ最近ですね。メールか LINE かなんかですかね。1番おめ。それだけ。おめ。2番了解。ルールだね。3番マジ。マジって4番センター。センター。さあどれ？さあどれだ。井上、お父さんって性格はどんな感じ？なんだろう、外だと静かとか、静か、寡黙？寡黙な方。寡黙って言葉が合うのか。家だと違うんだ。お酒が入るといっぱい喋ってくる。お酒とか家だと割と喋ったりもするけど、外では割と静かな。わーって感じじゃない。これがヒントになるでしょうか。なんだ？いい、もう決めたの？二択なんですよ。二択。なぜみんな二択みんな二択にすごいですよね。何？井上、なんか今言いそうになったけど。あやめちゃんとその話をした気がする。やばい。これは覚えてるか？頑張れ。四個保れ。この話をしている。韓国で何食べたの？サムゲタン食べました。サムゲタン。サムゲタン。いや答えなくていいねサムゲタン。クイズに集中。サムゲタンを食べに行こう。一人でサムゲタン？一人で食べました。おいすごいね、勇気いるね。さあ答えていただきましょう。頑張れ集中してくれ。筒井集中。さあここ10万円が5万円になってしまうかもしれません。お、決めた？はい、じゃあお願いします。1のおめ。1のおめ。日村さん、この答え合ってるでしょうか？あれ怒って、なんだ、どういう表情だ。なんか肉が熱くなったな。残念。正解は4番センターでした。いやこの話したっぽいよ。いつ？ジャケ写の時に帰る時、親に言ったって。聞いた。聞いたの？聞いた。その時に答えました。嘘。いやそれいつ？だいぶ1ヶ月ぐらい。そんな前か。忘れた。聞いたのは覚えてるんですけど、答えが覚えてなくて。もう話聞いてないんだよ。それは聞いてないってことなんですよ。やばい。これ何？決まった時に家族に連絡しようと思って急いで実家に帰ったんですよ。でも母親としか話さなくて、父親とは話さずに。いたのに？はい。まあお父さん酒入ってないから全然喋れない。まあね、まあいいよそこはね。まあお母さんのバーって喋るよね。はい。で次の日の昼ぐらいに母親から聞いてセンターって来てって返したらそのまま終わっちゃいました。すごいな。なんだそのお父さんも入れてあげてよ。その後帰ってこないんだお父さんから。車の中にあるメガネお前のって。もう話変えちゃって。
そんなことよりあの眼鏡お前のっていう。それでまたしばらくしたらセンターいやどうなってんのよお父さん。お一人様天国の初回版封入特典が決定。全国ツアー東京公演の配信視聴チケット販売中。アンダーライブのモバイル二次選考受付開始。筒井あゆめです。最後まで見てくれてありがとうございました。チャンネル登録してください。最初はグー、じゃんけんぽい。バイバーイ。